ちゃんとパッチしたね。あ、さっきね、私と一緒に撮った写真可愛かったですよ。こっち向いて。撮ってくれたの看護師さんが。私が働きさんが撮ってくれたと。あ、デジカメ直った？それがよくわからんとさね。こっち向いて。うん。同じ格好してるね。うん、わざと。そんな顔が。ねえ、そんな顔してたんだ、お前。どこに